はい、どうもどうも、おやけんです。謎のですね、地下施設に潜り込んでニコライからいろいろゾンビを送られたジルだったんですけれども、今追っていっていったらもうそろそろ爆発されるということで、出ていきたいと思います。よいしょ。この先にワクチンがあるはずだ。そうなのか。よいしょ。大丈夫かな。怖えな、これ。これあれじゃない？あなたは残ったら。休んでいられない。一緒に行くぞ。わかった。やり遂げましょう。大丈夫なのか？何かしらかになったような気がする。あ、やべ。あ、ダイレル。まさかだろ。今よ、頑張って、あともう少しよ。こういうところで、わあ。タネイル、ダメ。行け、行けろ。わあ。これは逃げるしかないのか。あ、ないっすか。いや、この研究施設怖え。さあ、ワクチンを入手する。あー、これはちょっと待って、これマジ怖いやつじゃん。大丈夫かな。それは分かるんだが、大丈夫かな。この右ハンドガン、いないか。上に上がる、こっち行ける。なんかいろいろあるよ。強化薬あるやん。もうちょっと合わせすぎたな、さっき。とりあえず一旦預けはしなくて持っとこうかな。なんてこった。しかもバーストモデル、玉ねぎできないかな。あっちを持っていきたかったんだ。上の方でファーストモデル。まあでも9、まあ持ってて損はないか。今結局あれですね、ほぼほぼ使っちゃったっていうね。あ、グリーンハーブゲットして、ここの上、何かがいそうなんだよな。めちゃめちゃ怖い。とりあえず行くか。やべえ。行けるところに行くしかないっすね。怖いなあ、もう。嫌だなあ。あの、なんかある。ワクチンの動作について、現役ワクチン総裁。
結構大切なことを言われたのでは。大丈夫か。オーバーライドキーの生成が完了しました。これは何？オーバーライドキーが取り出されました。フラッシュメモリー、オーバーライドキー取り出されたらやばいんじゃない？大丈夫？くちゃくちゃ音がしてんだよな。よいしょ、オッケー。んーで、オーバーライドキーがあったらいけるのかな。いけない。怖いんだよな。この奥とか行った方がいいのかな。ちょっとわからねは。とりあえず行ってみようか。わかんない。とりあえず一発です。他にはいるんかい。いけないか。こういうところで来るとかもあったりするのかな。怖いね。これ使える？使える。 OK。おい、やめろって。マジかよ、めんくせ。あいつ一番厄介そうなんだよ。え、マジ？え、これでも効かないのか。嘘だろ。待って、誤算なんだけど。あいつの倒し方見なかった。でいいかな。ちょっとやりすぎた。ああ、抗原サンプル、ワクチンを作るのに。まあわかるけど、ちょっと一旦調べるか。培養サンプル。必要ね。いや、マジ待って。武器使いすぎた。
お。おいおいお前、まだ生きてるんかい。組み合わせてしまったら、あとのこと考えたら今いらんか、やめよう。で培養液を手に入れて、どこに行けばいい、こっちから奥に行けばいいの。ハンドガン弾か。めっちゃ強かったから、ちょっと一旦倒したんだけど、倒さなくてもよかった系なの。ではじゃあこれ使えないなら、もうこれとこれを組み合わせるしかないじゃない。そうすれば取れるし、これどうすればいいんだ。ワクチンを入手する、ワクチンベースを探す。ちょっといっぱいやることあるんじゃないの。ガンパウダー、これとこれを組み合わせて、ガンパウダーはトリーの大丈夫ですかと言いながらも、大丈夫ではないですねと。予備電源ってなんだ。きっとこれが動力ね。なんかいそうだよな。ほえほい、救急用のスプレー、あれ押し込めば。よし、光栄でもまた来るんじゃねえか。呼んでる間とかに来そうだよね。光栄なんだこの施設。こんな施設あったな、映画の中でも見た施設ですね。待って、だったらもうちょっと一回置いてきた方がよくね。だってもったいないし。あいつか、めんどくせえやつ残ってる。ちょっとやること多すぎ。ガンパウダー置くでしょ。
あれはあれで持つべきだと思うからいいとして、ハンドガンのつかな。正直玉抜きしたかった。地図今頃ゲットしても、ちょっといつもそうだな。もう強いぞ多分。壊れて出てくるんだろうな多分。嘘でしょ。あいつらここで生み出されて。それしか思い浮かばんもんな。あ、それしかないよな。ガンガン行くしかないか。怖いんだよこっちらへんも。対応室はい。どいて。他にいいだろうな。マジか。来る日やん。あ、やべえ。違う。こいつらに弾使いたくなかったんだけど。確かに培養してるからそこら辺にはいる可能性はありますな。嫌だよ。あの化け物がネメシス。ああもう嫌なんだ本当に。倒れてくれ。これとこれを組み合わせたらワクチンの素材、免疫システムを強化できる。そうだ、こうなった場合どうする。まあ、グレーに組み合わせるしかないし、6発7では入るもんな。あっち
戻る。どこ行ったらいいんだ。このあと、今ここでしょ。ああ、ワクチン抽出期間。このあとどうしよう。手に入ったら。絶対こっち割れそうなんだけどな。出ないか。出るよね。やばい、そのラッシュはやばい。ちょっと待ってくれよ。分かってても負けますね。むせてしまった。マジか。もうちょっと、どこまで行ったん。こっちからになってる。じゃあ燃やすか。逆にあんまり使わなくなったからよかったかな。さあ来いよ。どいて。そうだろ、こいつら。こんな強かったっけ。ああ、おい、ちょっとそれは、それは草だと。おい、さっきよりも厳しいのか。厳しいよな。とりあえずです。もう武器どんどん使わせるやん。どうしようかな。とりあえずもう行くしかないんだけど。補強剤、抗原と合わせれば免疫システムを強化できる。抗原と組み合わせる。これにしよう。
知らないんだ。こんなに撃っちゃったよ。そうだ、倒さないと開かない系じゃん。しかも、はあ、使いたくなかった。もう弾がない。ナイス、使いたくないよ。さっき直したからもういないとは思うけど、このこれを使って行くしかないかな。なんか変な音鳴ってんだよな。これでこの上に行き、培養しないといけない。はあ、弾がねえんだ。オッケー、もう預けて、まあ、ハンダガン取るしかねえ。マジコ、マジいてほしくないんだけど。よし、これで培養しちまえばいい。ワクチンの生成を始めます。素材をセットしてください。はい、じゃないとダメなんじゃないの。あー、これなんだっけ、さっきの資料に書かれてたか。一回見てみよう。先輩、でもまあ当たるに、ね、当たるも発見、当たらんも発見。全部がちょうど中和されればいいってことか。ワクチンを生成しています。よし、生成が完了しました。専用シリンダーを取り出してください。よっしゃ、取り出したけど、取ったらこれ、落としている。あー、いかん、やっぱりやべえ。なんとかなるのか、これは。ここはどこだ、しかも。ちょっと待って、奥の左か、ここに行かないといけない。これめっちゃ怖いんだけど、ちょっと怖すぎて、ちょっと、いやー、待ち構えてたか。怖え、それしかないな。まだ暗いつくの。よし、
です。よしよしよし。結構出る、もしかして。いやー、慌てた。慌てたし、ここになんかいっぱい取ってけみたいな感じで出てる。装備。多分、これが最後の戦いになりそうですね。いやー、いっぱいある。とりあえずガンパウダもうガンパウダーしかないんだよな。パウダーでいいか。取り出して、もうショットガンの弾でも、まあ、普通のものよりはいいでしょう。でこれが入らないよね。まずは一旦入れといて。他ないよね。ないないない。ないけど。全体的に取っていって、もうこれが最後だと思います、本当に。記録しよう。さあ、最後の決戦かな？挑みたいと思いますが。リロードしとこうか、じゃあ最後に。そうだね。こんだけあればいけるんちゃう？なんだ処理施設。この施設は一体何なの？本当だよな。よくわからない施設だもんね。そういえばニコライにも会ってないっていう状況は気になりますね。そして思いっきりワクチンを持っている。お、なんだあいつ。おっと、これは厳しい。これは何だ？拝見しよう。ニコラやめて。町にはそのワクチンが必要なの。俺よりもか。この俺がせっかく知恵を授けてやったというのにまるで生かしてないと。お前にとって命とは値段がないものだ。だが俺はその命で金を稼ぐ。そこで取引だ。お前は下でネメシスと戦い、俺はそれを記録し戦闘データとして売る。お前がいい賞を見せてくれたらワクチンで稼ぐ必要はなくなる。いいな、決まりだ。おっと、まさかのネメシス戦。なりすぎるだろう。あれは初見で買わせるもんなの。見ている。よし、なんかそうかなと思った瞬間だった。弾もいっちゃうの。ハンドガン、ショットガン、一撃がでかすぎる。ちょっと待ってよ。いやー、よく蹴ったはずだな。そうだ、
それは、それちぎり終わる系じゃね。デンジャーなってんじゃねえかよ。よしよし。カルロス。無事でよかった。サポートする。サポートする。お願い。お。ああまたか。全部のパターンやってくるやつ。もしかして。救急スプレー。後ろか。ザコも出てきた。第8タンクの後ろにいる。8の後ろにいる。うん、見えたけど。こちらと戦いたくないんだけど。石だ。見てる見てる。それは聞いてない。いやそれは厳しいだろう。本当にまたサークが出てきたぞ。後ろだ。それは見えた。ああマジか。ジル、しっかりする。無理じゃねえ。これ無理じゃねえ。いや、やるしかないんだけど。とりあえず、あんまり。火に弱いのは分かってるんだけど。いけるかな。物がなくなる。バーストモデルか。
いやでも打ち切ってるもん。そう。もう一回です。リベンジマッチ。最初は多分普通に。すいません、飛ばします。スキップ。回収できるアイテムがあったら回収したいところですけど、いやー辛い。これだけ残していると。畳みかけたいが。一つ一つですね。ザクが来たぞ。分かっている、それは。
ああ参考に集中しすぎ。ゼル、しっかりしろ。いや、お前サポートする言うたやんけ。しかねえもんな。ザクが来たぞ。なんだ。いや、やべえ。してないんだじゃあどうなったんだ。クレーンを下ろすから、それで上がってこい。かなり撃ったぞ。嘘でしょ。早く急いで。よっしゃ、ナイスパンチ。その先で撃ち合おう。撃ち合えるのかな。ニコライはどうなった。ニコライ、そうだよ、どこに行ったの。もうない。早くワクチン取り返さないと。ないんだけど。もうネメシス撃破ハテナマークやないか。コーネリーガーナー、外部電源以上。どういうことだろう。やべ、ちょっと待ってくださいね。ああ、それあったんかい。だけど。
普通に忘れてました。まあ持っててもいいのかな。とりあえずバースト、よし行こう。ちょっと一旦セーブ。もうこっからこれで行くしかないんですけど。どんな感じで来るんだろうか、わかんない。違う、逆じゃない？逆でしょ、多分。行ったことないところに行かなきゃいけないです。え、こっち？いや、こっちはもうさっきの場所だもんね。行けないか。いや、激闘すぎる、もう。おわ、あーもう沈んじゃってる。撃退でいいじゃんって思うけど。お、やり遂げたわ。ワクチンを返して、このがめついクソ野郎。返すものか。お前は金のなる木だ。俺は金が好きでね。ということで取引は進行中としよう。さあ銃を捨てろ。さあどうなる。いや、厄介です。気持ち悪いし、いや、めちゃめちゃ気持ち悪い。今までこれほど素晴らしいものを見たことがあるか。このデータはきっと高く売れただろうな。だがここは諦めるしかない。町はもうすぐ爆破される。己の命までは金に変えられん。健闘を祈る。ニコライ！ずるい！どうなんだ？ワクチン奪われた。ニコライ追って。行けるのか？君はどうするんだ？時間がない。行って。ここは任せて。わかった。いい。覚悟しなさい。今度こそ蹴りをつけてやるから。どういうやり方でだよ。ないぞ。いやー嘘でしょ。そのやり方はない。こんなのじゃ効かない。そうだよな。手榴弾をとりあえずショートカットで入れて、我が子、今のところちょっとまともにやれるのっつったらショットガンとこれぐらいだ。これでもダメなの？嘘だ。さ、3つ一緒とりあえず投げたぞ。よっしゃ、いけるか。いけじる。なんだあれは。
レールガンか。電力が必要なの。マジかだよな。いや。スイング。まずは1個はじゃない。そんなすぐ来る。捕まったら終わりなのか。おいおい、捕まったら終わりって言ってくれよ。まあそういうもんだと思ったけど、じゃあじゃあだよ。早々に預ける。これらはまあいいとして、ガンパウダー必要だな。ちょっとここら辺、合成するあれがないから、暇がないから、そのまま行こう。キープします。さあ集めてまいりましょう。まずはいろんなものを集めていき、捕まらないようですよいしょ。 OK、 よーい、怖い。内装を展開します。これでやってやる。速度だな。あ、一発目。電力が必要なの。こっちだけじゃなくねっていう話だな。どうだった？いや、きつい。それはきつい。なんだこれ。こっちじゃないってことじゃん。これあっちにやってる間、今の間だったらいけるみたいな。残りの電源はあと2つです。よしいけ。あいつが再生したらもう、せいぜい頑張って、何度でもくたばらせてやる。
処理したぜ。早く行け、ゴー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 、これで終わりだ。結構伸びた。すべての電源が挿入されました。再起動します。お前の弱点は分かってるわ。だな。せいせいした。強すぎるな。私も取り戻す。エネルギー撃破あなってますね。ちょっと他に何か物があったりする。いやそれはない。もうそのまままっすぐ行くしかないか。やばいな。なんかここ行くしかないのか。いや違う。はしごがある。あそこか。進めねえ。ちょっと待って。このままだとあれだ。右こう行けるか。燃えてるけど。ニコラにワクチンを持っていかれるわけにはいかない。カルロスが奴を止めてくれれば。あ、本当にそう思うよ。まだ追いつける。奴を捕らえられる。とりあえず行こう。カルロス？あ。おお。お前らには俺を倒せない。こいつを返す約束だった。ダメ！自分が何をしたか分かってるの？知らん。俺は雇い主のアンブレラを潰せとの命に従ったまで。ミサイル着弾まであと10分。おっと、ミサイルが発射されたか。そろそろ行かない。お別れだ、ミス・バレンタ。忠告を聞かないからこうなる。どうなる。ジレ！撃て！ジレ！撃てない！あなたにも当たる！早く撃て！ためらうな！他に方法はない！早く撃て！カルロス！言ってろ。俺のいない世界なんて寂しすぎるって。死んでるわけない。オッケー。あいつどうする？なぜこんなことを？世の中何にでも値段がついてる。世界を燃やすことにもな。誰に雇われてる？教えてやる。逃がしてくれたらな。金はいくらでも払う。お前はバカだ。後悔するぞ。
俺が死んだら真相は闇に葬られるんだぞ。それくらい明らかにしてみせるわ。かっこいい。ラクーンシティが灰になった代償を私が必ずアンブレラに払わせてやる。誰も私を止めることはできない。はい、ということで、なんとかクリアすることができました。散々死にまくってここまで来れるか、本当にスタンダードでクリアできないんじゃないかなと思ったところもあったんですけれども、なんとかクリアすることができました。本当に最後までご視聴いただきありがとうございます。今後もね、そのバイハザードの新しい、難しさとか、まあやっていこうかなっていうふうにもちょっと考えておりますので、そこら辺はよろしくお願いいたします。エンドロール最後まで見ましょうかね。はい、本当にありがとうございました。
ー